The Low Screen。おはようございます。アローズスクリーンのシーサです、さて本日は北海道札幌市にございますベガスベガス札幌店さんにやってまいりました。総台数では1000台を超える大型ホール、かなり機種数の多いお店でですね、非常にユニークな機種から最新機種まで揃っているそんなお店でもあります。今日もですね、多くのお客様はすでに並ばれている中で先着入場となりますが、海道日記534は連敗阻止なるか、そういう実戦ですね。それでは審査の街道日記第534話よろしくお願いいたします。おはようございます、よろしくお願いします。おはようございます、よろしくお願いいたします。下がスロットコーナーですかね。あ、すごい、またお店の作りも独特で、1階がパチンコフロア、地下がスロットフロアですね。おはようございます。勝ちたい気持ちもありますが、なかなか打てない機種を見つけると打ちたくもなるものです。猪木行ってみましょうか、今日は最近。行くぞ、よろしくお願いします。行きます。かなり久しぶり、何ヶ月ぶりでしょうか、いや1年以上間が空いたかもしれませんね。本当に久しぶりに打ちますけれども、まあ、簡単なゲーム性をおさらいしますと、こちらは疑似ボーナスプラス ART の機械ですね。でもちろんボーナス ART を目指していく形になるんですが、通常時はジャクチェリー、強チェリー、スイカチャンス目、闘魂チェリー、闘魂スイカありますが、レア役成立時に内部状態の移行抽選、ボーナス抽選、ART 抽選、まあ、同時に3つの抽選が受けられるというのがまず基本的な流れになりますね。あ、ここはスイカでしょうかね。はい、スイカですね。基本的には斜め揃いとなります。集団平行揃いは闘魂スイカのチャンス、まあ激アツの役となりますね。スイカが来てますよね、立ち上がりから。まあ、レア役は来やすい台ですけども、スイカからのボーナス当選、まあ、ここはちょっと期待度的には低いかなという感じですね。しかし高確率以降のチャンスとなります。おう、さあスイカの後ですけれども、ここは8点となりそうな感じですね。残念。あ、おう、行くぞ、につきました。スイカから当たってるんじゃないですか。行きます。当たった。当たりました。82ゲーム。意外に早い当たりでしたね。ゲーム数は82ゲーム。投資は3本です。141枚。さあ行きますか。嬉しいな、こんな早い当たり。今のはスイカからの当選ということでしょうね。ボーナス確定です。はい、最初のボーナスは闘魂レギュラーですね。基本的にはベルナビ管理なんですけれども、この残り2回と書いてある後ですね、自力チャンスゾーン的なボーナスへと移行します。そこで押し順をうまく当てることができれば ART のチャンスというのがこの闘魂レギュラーの特徴です。1秒前、久しぶりに打ちますね。さあここからこれで残り0となりました。てめえの力ゾーンです。はい、事実上ここは2択ということになりますね。あれ、失敗。よし、まずは1つ正解です。新
らないものですね。正解は一つのみでした、5回中、まあ、これ2択なんですけどね、1回しか当てれず終了です。チャンス目でしょうかね、スイカでしょうかね。はい、スイカ。終了です。 ART 当選はなかったですけど、ああそうだったそうだったという感じのレギュラーボーナス、まあ、久しぶりに打ってますからそうでしたねというところ、一つ自分の中でおさらいした感じのボーナスでしたね。しかし5問中1つしか正解できなかったのは弱すぎました。次に期待します。さて、ここまでレギュラーが1回、トモレギュラー1回引いてますけれども、強チェリーを引いたり、あるいはレギュラーの後カダンス強モードに行ったりとチャンスはちょこちょこあるものの、レギュラーが終わって200ゲームを過ぎました。そして現在投資の方は10本470枚という状況です。まだ当たりがトコンレギュラーしかありませんので、どうしようかと悩んでますが、まだこの台はしばらく回していきたいと思います。せっかく座りましたからね、1回ぐらいボーナスはビッグレギュラー、そしてトコンチャンスまで見たいというところです。あ、ここはチャンス目ですね。なかなかこう弱チェリースイカボーナス当たってくれませんが、チャンス目強チェリー、この辺りはボーナスのチャンスとなります。当たってほしいな、レギュラーの後は早めに。やはりチャンス目強チェリーの後は発展まではよく行きますね。さあ、ここは赤文字行きました。カットインは、残念。なかなかレア役を引いてもですね、あ、でもここチャンスですね。読む風ボーナスあるかもしれませんね。それかここはレア役か。あ、ここでレア役来てましたね。チャンス目か、チャンス目、あ、闘魂スイカ。スイカが一応2種類、通常のスイカと闘魂スイカとあります。平行ドライ闘魂スイカでしょう。もうここはもう外れたらちょっと困りますけどね。さあ、マスクマ登場です。演出の、マスクマントルバトル発熱入ってます。レギュラーの後ちょっとコースは広がりましたが、ここはビッグであってほしい。はい、当たりです。成功揃いは闘魂スイカからのボーナス当てということになりますね。はい、2回目のボーナスです。そっか、これ準備中は昇格抽選でしたね。これでビッグですね、赤7。さあ、これが本日2回目のボーナスとなりますが、ここは赤7揃いで闘魂ビッグとなります。あとは消化中、赤7揃いで闘魂チャンス確定というのがボーナスの特徴です。さあ、ここは20回のベルタビです。こういった演出がデルマイゾーン突入のチャンスとなります。来ましたね、デルマイに負けること考えるバカいるなよ、デルマイゾーンですね。来ましたね、カットインも今青ですからそんな強くないですけれども、まあ、この辺も強弱あると。赤7揃いなら ART 確定となります。残念。このデルマイゾーンもですね、超デルマイゾーンというのもあるんですけど、そこに行けばさらに熱いです。はい、
テルマエゾーンは終了です。まだ残りベル13回ありますから、次のチャンスを待ちたいと思います。さあ、ベルナビはもう残り3回と少なくなっております。ここはスイッターかチャンス目かというところ、チャンス目ですね。そしてベルマイゾーンに突入ですが、残りベルはあと1回となります。あー、揃えたい。ベルナビは残り1回です。これで終わりか。最後にデルマイゾーン突入ありましたが、ボーナスというのは ART と手放しという結果でした。154枚です。しかしこの後まだ ART のチャンスありますので、まだまだここは諦めるのは早いというところです。これ闘魂の扉閉まれば ART です。おー、閉まった。決めました。1回目の闘魂ビッグから闘魂チャンス確定です。はい、闘魂チャンス確定でございます。久しぶりの闘魂チャンスですね。いきます。懐かしい。さあ、初期ゲーム50ゲームスタートですが、ショーマッチは戦略に応じて上乗せ抽選と、そして闘魂ラッシュ、イクドラッシュと上乗せ等もあります。さらにボーナス点もありますから、もちろんこの闘魂点はいかにレアルか引けるか重要になってまいります。今度はスイカですかね。スイカですね。上乗せするところが早く見たいんですけども、あ、さあ、ここはヒットも出ましたのでチャンス。まだ判定はありませんが、ここはおー、いきなりいきなり闘魂ラッシュ。スイカからですかね。上乗せの時です。残り20ゲームというところ。さあ、闘魂ラッシュ上乗せゾーン来ましたが、ここ7ゲーム間の上乗せゾーンで、命が勝てば上乗せ、そして継続ですね。さらにボーナス抽選も行われます。残り7ゲーム。残り6ゲームです。はい、これで上乗せになりますね。10ゲーム参戦です。ここも上乗せになります。今度は20ゲーム、今度は合計30ゲームですね。まあ、この金髪の7ゲーム間ドキドキします。よし、乗った。グレーンマスターで40ゲーム。さあ、上乗せはこれで60ゲームとなりました。残り1ゲームです。さらにここで70ゲーム目の上乗せとなります。で、継続ですね。猪木が勝てば継続という、これ結構強い上乗せゾーンですよね。そして再び7ゲームというこのループ型の7ゲームワンセットの上乗せゾーンです。3桁の差あるでしょう。これこれで80ゲームですもんね。さあ、これで上乗せゲーム数は109ゲームに到達です。もう一回ここで猪木が勝利すれば継続です。はい、2セット14ゲームでしたね。しかし上乗せはここで120ゲーム。そうでした、どうでした。これが闘魂チャンスでしたという感じです。そしてボーナスも当選と。これまだ闘魂ラッシュ継続してますね。そこが継続です。さらにボーナスを1つでストックしてます。これかなりいい流れですよ。
これは面白い言われてるんです。トントラッシュ7ゲームね。はい、これでトントラッシュは終了となります。21ゲーム3セットでした。しかしその中でボーナスも確定させました。さあ ARTU に入って最初のボーナス、闘魂レギュラーです。この流れは面白いですね。久しぶりに打った ART 機で一つ個展開が早めに迎えられたというのは非常に良かったと思います。楽しいです。今にも弾けそうに。ここからは攻めの力と先ほど通常時1回消化してますけどね、その時は5回中1回しか成功できませんでした。さあまずは1ゲーム目正解です。はい、正解2つ、なかなか当たらないですね。ボーナスでのボーナスが10ゲームとなって、再び闘魂チャンス突入です。残り179ゲームからのスタートです。残りは100ゲーム以上まだありますけれども、獲得枚数はここで500枚を超えております。まずは投手420枚を上回ったところですね。投手に追いついてさらに100ゲーム以上残っているという状態、強いと思います。最初の ART から流れは、さあラスト10ゲームです。おっ、ラスト10ゲームというところ、リールロック来ましたね。ここなんでしょう、ここ楽しみな、楽しみなところ、強ゼリーでしょうね。はい、さあ強ゼリーから残り数ゲーム、直乗せ50です。さらにこの後ボーナスか上乗せトーンか来てほしいですよね。トーンラッシュで大きな上乗せありましたが、その後何もなく残り10ゲームというところまで来ておりました。さあ強制から何が来る、発展はそんなには強くない発展です。はい、まあでも直の手攻撃大きな話できましたね。これで、合計260ゲームを消化して1セット目が終了となります。はい、獲得枚数は942枚という結果でございました。470枚の投資からこれで終了になりますけど、まあ闘魂ラッシュありボーナスもありいい ART だったと思います。あ、2セット目あった、ありましたね。そして残りまた50ゲームからのスタート。さあ2セット目突入です。これで1000枚超えそうですね。はい、今回はこちらベガスベガス札幌店さん、カイドリッキーでは初出力のお店となっておりますが、とにかく機種数が多いこのお店で朝一アントニオ猪木が伝説にするパッチロキ、懐かしいなという気持ちだけで座ってしまいましたけれども、まあ、結果的には1000枚以上獲得できてよかったと思います。こちらはアナザーボタハーデスとミリオンゴッド、神々の凱旋コーナー、まあ、凱旋の方がちょっと拡大がありますね。逆にハーデスは全く開いていないという状況で、まあ、こんな感じですね。午前中のゴッドコーナー、こちらも定番の人気機種、魔法少女マドカマギッカにバジリスク、キッタンド、この奥はちょっと台はパラパラとまだ拡大がありますけれども、
今日はですね7月22日金曜日、まあ、平日の朝ということもあってまだまだこれからお客様が増えていくと思いますが、やはり人気選手は結構空き台も少なくなってますね。楽しみですけどね、4セット目消化中の馬の手は10ゲームのみでした。これでラストです。4セット目までを消化となります。1310枚の獲得権です。まあ、意外と組んでくれてるなという感じです。さあ5セット目があるかどうか。このツートゥーゲームに戻ってから前兆ステージを経ての突入でした。なのでここも期待してます。変わって94ゲームちょっと最初の闘魂チャンスの後にボーナス感大きくはまってしまい持ち込み減らしましたが、まあなんとかプラスは維持という感じですかね。ちょっともう長い時間楽しみまして時間の方も少なくなってまいりましたので、アントニーの木はここで一旦やめたいと思います。ちょっと他のコーナー見て持ち込みで次を打つかどうか考えたいと思います。こちら行きます。花火の匠、まあ、こちらもですね設置店舗はだいぶ少なくなってきております。今日朝から打ったアントニオイノキが伝説にするパチスロキ、あちらも最近では見かけなくなった台ですが、こちらも懐かしい機種、今日はそういう機種を攻めていきましょうか。持ち込み持ってまいります。はい、2機種目はこちらも懐かしい機種ですね。花火ではなく青ドン花火の匠でございます。クラシックモードとドンちゃんモードとこのモードが選べるというのが一つ特徴ですけれども、まあ最近花火打ってますからね、クラシックモードというのはまだ花火が出る前この花火の懐かしさを体験するようなモードでした。まあせっかくなのでドンちゃんモードで参ります。ゲーム数は現在93ゲーム割とボーナスは引けてる台ですよね。ビッグ2回レギュラー4回というところからいきます。さあ最近よく打っている花火ではですね、やはり遅れが発生したりフラッシュが発生したりというところでボーナス撃退してましたけれども、まあ、今回は見ての通り液晶演出ありますから、演出も楽しみながら、そして出目も楽しみながらという花火になりますね。持ちコインの方はおよそ600枚ほどでしょう。投資が470枚なので若干のプラスというところです。実戦時間残りは約1時間。ここでプラスが伸ばせればいいですけどね。さあ、こちらはですね、まあ、花火とはちょっとゲーム性も違うというか同時抽選ありますから、レアグラとボーナスのチャンスとなります。残念。はい、ボーナスはなし。そしてドンちゃんシリーズといえばやっぱり斜め氷が結構厚かったなというイメージを持っております。やってんでしょうか。ちょっとノーマルタイプでボーナスがいけずに持ち込みをどんどんと減らしてもうマイナス1です。いけないもんですね。どうしよう。
その前ちょっと怪しかったんですけども、ここかな。はい、当たりですね。やっと当たりました。1枚掛けは確かできないですもんね。3枚掛けです。びっくり頼む。びっくりです。バー狙ってみましょう。あー、よかった。びっくりです。あ、びっくりですよね。チェリー型だろう。いや、ちょっとボーナスまで遠かったですけれども、最初のボーナスやっとたどり着きました。340ゲーム回してレギュラーボーナスです。持ち込みを減らして迎えたボーナスはレギュラーでした。ちょっとここは悔しいですね。ビッグ目指していきます、この後。ちょっとレギュラー多くないですか。これでレギュラー5連続です。この台は持ち込みが結局残り200枚切ったぐらいと少なくなってしまいました。なんとか470枚交換したいですね。やめます、やめます。最後持ち込みあと100枚ぐらい。一冊こっちマスターズいきます。おとなしくスープカレーでも食べとけばよかったなと思います。いくぞ。というわけで持ちコインは結局ノーマルタイムのバラエティで飲まれてしまいました。マイナスは470枚、そんなに大きなマイナスじゃないですけれども、結果的には怪盗日記連敗をこの北海道でしてしまったというのが残念なところですね。終わります。ありがとうございました。いやー、ちょっと今日はですね、まあ、序盤あのアントニオ猪木久しぶりに打っていい ART、 いい ART 消化できて1300枚ぐらいまであったんですよね。結果的に持ち込み飲まれて初期投資の470枚、取り返せずにマイナス470枚でした。最後泣きの1本パチンココーナーさせてもらおうかなと思ってやってきたのはこちら1階フロアのパチンコですね。アントニオ猪木です。もう一回打たせてください。まあ、こちらあの 99.9 分の1のタイプ、まあ、U パチタイプと言われるですね、まあ、当たりやすい確率ではありますが、まあ、一本勝負ですから。しかもこれ99分の1とはいえ ST タイプなので、こう投稿なしが続けば結構な獲得になるかなと。あと相当値470枚なので、まあ、パチンコ換算にすれば2300。今日はこちらベガスベガス札幌店さん北海道収録2日目としてお邪魔いたしました。いろんな機種が並んでる中で、これ懐かしいですねと言いながら、朝一アントニオ猪木が伝説にするパチスロ機、結構早めにボーナスもあり、そして ART から一気に1300枚ぐらいまで持ち込み作って、かなりいいスタートかに思えたんですけれども、青ドン大量告知マスターズと打って結局持ち込みは飲まれてしまい、スロットではマイナス470枚という結果でした。しかし470枚ぐらいのマイナス、どうにかあと最後にワンチャンスくださいということでパチンコ一本勝負を行いましたけれども、当たりを引くことはできませんでした。よって今日は投資枚数が47枚の11本、517枚のマイナスという結果でした。まあ、今回もそして昨日の第533話も結構当たりが引けてましたので、この北海道収録非常に楽しい時間を過ごすことができました。またいろんな方とこうお話ししたりですね。しかし結果的には怪盗日記連敗となってしまいましたので、ちょっとここだけが残念でしたけれども、今回も非常に楽しい、そして充実した2日間をこの北海道で過ごせてよかったなと思います。以上、シーサの怪盗日記第534話でした。次回の怪盗日記は、人は夢を見る、儚いと知りつつも、その思いは止まらない。次回、小さな怪盗日記第535話。
夢の続き、次回もよろしくお願いいたします。